今年は開幕戦からセーブを挙げた孫投手。迎えた初の巨人戦、出番は松井清原の新クリーンナップでやってきました。復活の進化が問われる場面です。松井との初対決はストレートでピッチャーゴロ。そして4番清原には得意のスライダーで勝負。孫投手には本来の球威が戻っていました。名古屋ドームのベンチ裏にあるビデオ室です。今シーズン孫投手もここでフォームをチェックしてきました。5ヶ月間かけたフォームの修正が実戦で良い結果を生んでいました。右が去年のフォーム、左が今年です。まず去年は体が早く開き、今年に比べると打者にボールが見えやすい状態でした。しかし今年は下半身が安定し、体が開かなくなったためボールが見にくくなり、タイミングも合わせにくくなりました。次はボールが離れるポイントです。右がボールを離す時点で、まだ左はボールを長く持ち続けています。長く持つことで変化球のキレが増したのです。今年は球まで遅く開きませんから、遅くなりまして、シュート回転も少なくなってる。それと手元に伸びるっていうんですか、遅い分だけ伸びるような感じを受けるということで、バッターはかなり打ちにくいんじゃないですかね。孫投手が今シーズン初めてピンチを迎えたのは4月10日の巨人戦でした。9回中日が2点リード、ノーアウト1塁の場面、マウンドに孫投手が上がりました。ヒットと犠牲フライで開幕から初めて失点を許し1点差。この時去年同じ巨人戦で浴びた2本のホームランが孫投手の頭をよぎっていました。しかし西を三振。일단은그렇게자신감을얻었다는게사실올해첫번째훈련양이뭐이렇게많았었고그전에뭐시범게임을하면서도올해같은경우는작년하고굉장히틀리는거를내스스로가그거는알수가있었어요그래そして河合。フォームが戻った孫投手は気迫もよみがえりました。孫投手の勇姿は祖国にも伝えられました。149キロの速球復活。ストッパー孫ドンヨル、韓国の英雄は中日優勝の大きな鍵を握っています。孫さん、こんばんは。あ、こんばんは。韓国の英雄から日本の英雄になりつつ今あるんですが、今年と去年どこが自分で変わったんでしょう。昨年は、先ほども VTR に出ましたが、あまりにもよくやらなければいけないという気負いがありまして、フォームが崩れたのが昨年の悪い成績の原因だと思います。今年はトレーニングをやりながら、ビデオを見ながらやっておりますので、いい結果が出たように思います。孫さん、こんばんは。山田ですけども。そのフォームが崩れたその一番の大きな原因というのは孫さんはどういうふうに考えてます？去年の場合ですけども。下半身を利用して投げなければいけないところを上体でだけ投げていましたので、そのような結果になってしまったのだと思います。それでさっき の VTR の中でもありましたけども、孫さんの言葉の中によく練習したんだと、練習できたんだと、ここまでね、その練習によって自信も蘇るんでしょうけども、一番自分で気をつけてた練習方法というのはどういうことなんですか？
1월달부터 쭉훈련을때일단또 토레이닝을 열이마시다가 하한신의 운동을 중점적으로 열이마시다. 볼도 1월달 볼모 1월부터 쭉또 나게 기마시다가 좋은 それが 게 아닌가 싶습니다. 良かったのではないかと思います. 韓国ではですね、まあ、日本に来る前に33セーブという95年に記録を作ってらっしゃるんですが、同じストッパーでもやっぱその日本のプロ野球、それから韓国のプロ野球ではやっぱり全然違うものですか？아무래도여기같은경우는やはり日本の場合には中間ゲットは中間と中継ぎとリリーフが全て整備されていますが、韓国の場合はリリーフが重要視されていますが、中継ぎはまだ重視されていませんので、ですからそういった点で違いがあると思います。やはり日韓野球とかで日本のプロ野球選手と対戦してて、もうほとんどが孫投手を打てませんでしたよね。で、そういう意味で最初は日本の野球を少し甘く見たっていうところはありませんでしたか？事実そのような考えもありましたが、しかし、まあ、来てみると、まあ、十分できると考えていましたが、実際に来て、まあ、昨年開幕戦から、まあ、あまり足首も状態が良くありませんので、ホームが崩れた、ホームが崩れましたので自信も失われたようです。孫さん、じゃあ今年ね、一番今までの成績、素晴らしい成績を残してるんですけども、このいい成績を残する孫さんが一番きっかけになったゲームってはどこのゲームですかね？やはり開幕戦でラッキーなセーブを上げることができましたので、それと第3回目の巨人戦におけるセーブが契機になっていい結果に結びついたのだと思います。なるほどね。そして孫さんお聞きしたいんですが、韓国のプロ野球界にいればそのまま安定した生活もあったと思うんですが、33歳であえてなぜその日本に来ようと決心されたんですか？初めから日本に来たいという考えはありました。機会がなくて、韓国にいるファンたちが、まあ、日本に行って一度やってみろという声援を送ってくれまして、そうしたことに負担があり、気負いがあり、昨年の成績に結びついてしまったのではないか。まあ、昨年に比べて今年はいい成績ですから、皆さんが喜んでいるようです。